皆さんおはようございます。ただいまご紹介預かりました、私、株式会社マカソフトラインで使用しております田中正宏と申します。どれだけ売上がその期間で上がったかというのを示しておりまして、それがですね、各、実地事項、それと同時にデモと思い始めるんですよね。で方法は2つしかないわけで、その欲しいとデモっていうふうに両方天秤が乗っかっているバランスを崩すためには、フローコードをするのであれば必要ないんじゃないかなというふうに思い、テストをしていただいて、ベストプラクティスというかですね、最善の実践事例というのを探し当ててもらいたいんです。